こんにちは、速稼塾6部でございます。今ね、私49歳でもうすぐ50歳になるんですよ。で、50歳にはなるんですけども、まだね、60歳70歳に対して、まあ希望とか夢ってのを持ってるんですよ。今から10年かけてどんな60歳になろうかなとかね、20年かけてどんな70歳になろうかなって考えたら、結構時間があるんで、おやっていけるな、その代わり今日から始めて10年かかるなとかね、今日から始めて1日も休まずに20年かかるな、それが私の目指す70歳だなと思うわけなんですよ。で、今でもこう思うんですけども、40歳の時にどんな50歳になろうかなと思って10年かけて、今9年目なんですよ。まあ、概ねその通りになってきたなっていうことと、まあ、同時にですね、なんだ、思った通りにしかならない、思った以上の自分にはなってないなってことで自分の力を知るんですよね。で、これがね、10代の頃も、ものすごく私10代の頃、体を動かして頭は使わなかったんですけども、頭は将来でも使えるようになるけども、体は今がピークなんだと思ってたんですよ。で、実際に、20過ぎたら、20歳過ぎたらガクンとくるよとかね、30過ぎたら無理が効かなくなるよとか、40過ぎたらちょっと走ったらもう疲れるよとかって散々パラ聞いてきたし、そういうふうに想像していたんですよ。まあですんで、10代で体力のピークをどれだけ頭の上に持ってこれるかっていうところだけだったと思うんですよね。要するに体力バカになったわけですよ。そうなるとね、なんかね、50を前にして未だにね、体動くんですよね。だから体が動くから疲れにくいわけですよ。疲れにくいから一つのこと取り組んでも結構できちゃったりするんですよね。だから体力があるから頭を使うこともできるなって思うんですけども、体力なかったらちょっと本を読んだりするだけでくたびれてね、もういいやってなっちゃったり、根性もなかなか発揮できなかったりするんじゃないかなと思うんですよ。で、ちょっとツイッター見るとね、中年は体力が衰え、老後の心配ばかり。まさにその通りなんですよ。老後の心配をするんで、その心配に対して私は備えを一つ一つやってるってことなんですよ。多分老後ってのは、これから私50を過ぎて、まあ20数年、30年ぐらいかけてやっと老後になると思うんですよね。で、30年あったら大抵の準備はできると思うんですよ。つまり今思いつく老後の心配の、その対処はね、30年かけてやる時間がありますから、十分できるんじゃないかなと思って、なんか結構ね、明るい気分になるんですよね。で、今からゼロから新しいことに挑戦する記録が出ないかもしれないってありますけども、私は逆にゼロだからこそ新しいことに挑戦する記録が出るんですよね。つまりゼロだったら何を始めても少なくとも1とか2にはなるわけですよ。でも逆に今までずーっと得意分野でやってきたことって、これからやったところでなんかもうピーク過ぎてるから昔のようにはいかないわけじゃないですか。こういうふうに私考えるんですよ。で、今ね、一生懸命カンフーとか、あとボクサーになろうと思って、50歳の親父ボクシングに挑戦しようと思ってね、走ったり柔軟体操をしてるんですけども、10代の頃のようにね、体をピークで動かした時のようには全然戻らないんですよ。まあまあでもね、元気な40代では入れますけどもね。でも、ピークの時までには戻りません。だってピークの時に一番やってましたからね。とてもじゃないけど、腕立て1000回とか、腹筋1000回とかね、できないんですよ。もう100回ができないですからね。まあけど、これから始めることって何をやってもピークに向かうしかないんで面白いんですよね。だからゼロから始めることこそすごく面白いから私はできるなと思ってるんですよ。まあですんでね、太極拳とかカンフーとか合気道とかっていうのがなんかすごくね、初めてやるんでなんかすごくモチベーション湧くんですよね。まあ昔みたいにね、極真空手やろうかなんて全然そういう気はないですし、フルコンタクトなんてとんでもない話になります。すぐにね、脱臼したり骨折したり関節炎になっちゃいますんで、もうマスボクシングって言って、当てないボクシングね。あとは、カンフーにしても太極拳みたいに、組手をするんじゃなくって、肩だけのやつ一生懸命やってますよね。すごく面白いです、そういうのが。ということでね、有限の人生、今働いてほしいなと思って、ツイッターからお話ししました。タイトルは何にしようかな。中年は体力が衰え、老後の心配ばかりっていうことにでもしましょうか。はい、どうもありがとうございました。